さあ行きますか。ケイコ、事態は一変してって書いてるからなんかありそう。ああまたあいつが。はいはい。まあまたゴミ箱に隠れるんでしょう。リオくん、また見つからなかった。これ多分カニキ見つかるまで見つけるまで見つからないんじゃないかな。ようリオ、あれ錦さんどうしてこんな場所に。ちょうどよかった、お前に会いたかったんだよ。会いたかった、何か用かな。ほも、あのよ、こないだお前に稽古をつけてやった時のことを覚えてるか。はい、あはい、あの時は油断、いや手加減して本気の蹴りを封印してたからな。でだ、今度こそ俺の実力を見せてやろうかと思ってな。それでお前を探してたってわけ。要するに先日のお返しをしたいってことか。面倒だな。少しでいいから付き合えよ。最近は食い場荒らしとかタチの悪いグールが増えてるからな。親切な俺がお前を鍛えてやる。食い場荒らしって確か錦さんもやってたってトウカさんが言ってたぞ。バレてんの、なんか言ったか。いえ何でも。それじゃあよく見ておけよ、この俺の蹴りを。どうだ、なかなかのキレだろ。俺が本気を出せばトウカどころかヤモにも引きは取らねえんだ。ほう。後ろにいたんだよ。ヨモさん、その自慢の蹴り手やらで俺と勝負してみるか。あ、いや俺は仲間とは戦わねえ主義だから。リオは仲間じゃないのか。いや、訓練ですよ。ここんとこ物騒だし、でもこいつはまだ弱いから俺が稽古をつけてやろうと思って。あ、でも今日は俺クソみたいに体調悪いからこれで帰るからな。いいだろリオ。あ、はい、それじゃあまた店でな。そういやヨモさんと錦の絡みってあんまないよね。気まずい。でも何を話せば。すまない、悪かったな稽古の邪魔をして。あ、いえ、まああいつの言うことももっともだ。来い、代わりに俺が稽古をつけてやろう。俺じゃ不満か。とんでもありません、行くぞ。おー、いきなり戦闘だ。リオ、グールの強さは生まれ持った格念の能力で大きく決まる。はい、はい、だがそれ以上に大きいのは戦いの経験だ。特に視線を乗り越えるような経験をすると一気に強くなる、うん、あいつ西尾にも月山に殺されそうになってたからさらに強くなった。なるほど、やつが俺かこれから先さらに強くなったとしても俺は驚かん。そして俺は、お前はおそらく西尾に負けない可能性を秘めている。僕の可能性だから俺は本気でいく。いいな、覚悟しろ、来る。あー、一瞬で瞬殺されそうなんだけど、精一杯やろう。マザーブレイク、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 ブレイク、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 はい、とっとっとっと、はい、はい、早い、これは早い。なるべく威嚇を貯める。スキル、スキル、スキル、はい、やばい、威嚇がない。出てこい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 、うわー出なかったんだけど。ちょ待って、うわもうマジか、ブレイクできないやつ。オッケー、あーしくった、くそ。ちょ待って、威嚇がさ、出てこい出てこい思ったら出ないんだよ。きた、またミスった。オッケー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 、あーまたミスった。めっちゃミスるスキル。オッケー、いやー、あまだいける、つらいなー。あーあとちょっとじゃなかったかなこれ。戦闘終了。負けたのはお前が弱いからじゃない、お前の心に甘えがあるからだ。甘えか、これでも辛い状況をくぐり抜けてきたつもりだけど、また勝負したくなったからここに、勝負したくなったらここに来い、いつでも相手をしてやるからな。優しい、もう一回行こうかな。なんかワンチャンミスらなければ勝てそうな気がした。ここはまずいよなさすがに。ってことはやっぱこの辺漁るしかないのか。バンジョのとこ行こう。そういやバンジョまだ1回しか行ってなかったしな。おリオいたか。いえそちらはいないっすね。ジローとサンティにも見かけたら教えてくれって言ってんだけどな。ジローさんたちはどうしてるんですか。ゲーセンに行くっつってました。
あいつらまた無駄遣いして。まあまあ。うわー来た。夜になりやっと金木さんを見つけた。得た情報を伝えよう。きっと力になってくれるはずだ。出てた金木さん。ああ、リオ君久しぶり。ジェイルの情報はつかめた？はい、実は。金庫か、聞いたことないな。ごめんね。いえ、やっぱりどこかに隠れてるんだろうか。こっちは自力で探すしかないみたいだ。それより青霧の情報ありがとう。いえ、僕はナキさんから聞き取れた青霧の木の話を金木さんに伝えた。ナキさんには申し訳ないけど。お返しというわけじゃないんだけど、リオ君が探しているジェイルの可能性があるグール一人見つけたかもしれない。木島はジェイルの性別について何か言ってた？あ、いえ、アザの特徴だけは聞きましたけど、性別については。僕が見つけたグールはローという女性のグールだ。また新しいのが。乳首立ってない？乳首立ってない？立ってるように見えるんだけど。アザではないけど、格子状のメイクを施していて、もしかしたらそれを木島が見間違えたのかもしれない。それに彼女は大量殺害として、そして共食いまでやるみたいだ。共食い。他のグールをむさぼるぐらいだから、かなり腕の立つグールだと思う。ロー、確かにジェイルの性別のことは意識していなかった。彼女がジェイルの可能性はあるかもしれない。彼女の居場所は、今度どこに現れるかは当たりがついている。グールレストランだ。グールレストラン。残虐な場所だ。裕福なグールたちが集って、目の前で人間を解体させて食するんだ。あんな場所あっちゃならない。僕はそこを潰す。そこにいるグールも。今度そこで行われるショーの参加者名簿にローの名前もあった。君も来るかい？いいんですか？うん、安全は保証できないけど、それでよければついてきて。はい、わかりました。同行させてください。うん、それじゃあ当日の流れを説明するから、ロックの僕らの家まで来て。共食いを行う女性グール、ロー。彼女がジェイルなのだろうか。乳首立ってんの来たな。お、アンティークじゃん。レストラン襲撃は明日か。ロー、どんなグールなんだろう。兄さん、鍵置いとくよ。あ、はい。なんか危ないことしようとしてない？え？じゃあおやすみ。かわいい。おやすみなさい。うん、おやすみなさい。で、出た。打ち合わせ通り、バンジョーさんたちは裏から潜入してください。僕は今日のディナーとして月山さんと一緒に行きます。気をつけろよ、金木。バンジョイ君、彼は僕が責任を持ってお守りするから安心したまえ。中の客は僕が始末します。バンジョーさんたちは奴らが逃げないように出口を封鎖してください。おう、ウィス。了解っす。任せてください。リオ君はバンジョーさんたちと一緒に行動してもらっていいかな？はい、わかりました。月山さん、レストランを潰して本当にいいんですか？一応仲間ですよね。ふ、今の僕の主は君だろ。わかりました。リオ君、ローを見つけたら彼女は君に任せるよ。はい、はい、それじゃあみんな行こう。僕たちは月山さんの手引きのもと、清掃員の格好に身を包んでレストラン内部に忍び込んだ。中の客ってどのくらいいるんですかね？100人ぐらいはいたと思うぜ。え、それ全部金木さんが相手にするんですか？まあそう言ってたからな。手助けしなくて大丈夫なんでしょうか？月山ならわかんねえけど、俺らが下手に手出ししたら逆に足引っ張るかもしれねえからな。波のグール100人束になってもあいつにはかなわねえよ。やっぱ強えんだな。メダムエメッシュ紳士淑女の皆様、今宵の晩餐、再び、ごめんわかんないわ、の美食を、用意いたしました。この前のような騒動は困るよ、 MMC。 うい、心配なく、ワクワク。それでは早速ご覧に入れましょう。今宵のディナーは皆様です。あのマスク、石眼、我らが今晩のディナーだと。MMC、 これは一体？ふっ、主は君たちの死をお望みだよ。ギャー、ヒー、逃げろ。始まったか。
本当に中で金木さんが戦っているのか。しばらく経っても悲鳴は鳴り止まない。本当に彼一人で大丈夫なのだろうか。万丈さん、僕たちここにいるだけでいいんでしょうか。まあそういう作戦だからな。彼が一人でやると言った。誰もそれを止めようとしない。それでいいんだろうか。万丈さんの言う通り、彼の足を引っ張る結果になるかもしれない。僕はここに留まることにした。うわー、やべえ、キャー。こちらには誰も来ませんね。ああ、本当に一人で全員倒してるのか。確かに僕たちの救護は、援護は必要なさそうだった。ふう、全く何なのかしら、私。うわ、なんかちょっとは美人かなと思ったけど、そこまでだったな。父、でかおっぱい、でかす。通路の向こうから装飾具を身につけた派手な女性が歩いてきた。その顔には目の下にあざ。彼女は、あら、なに、その目つきは。あなたたちもしかして邪魔をする気かしら。私もう帰りたいの。そこをどいてくださる。悪いがここは通さねえ。くわ。万丈さん。女性の放ったカグネが万丈さんをなぎ飛ばした。あなたがロウ。あら、私も有名になったものね。そうよ、私がロウ。この世で一番綺麗なのは私、強いのも私、だからおとなしくそこを通しなさい。うふふ、あなた若くて可愛らしいわね。今日は食べ損なったし、いただいてもいいかしら。私がもっともっと美しくなるために。あーん、いいわ。あなたのその若くてプリッとしたお尻、食べたら10歳は若返りそうね。うふふ。君のプリッとしたその胸の大きな桃も、10歳ぐらい若返りそうなんだが。はい。殺す。大丈夫かな。つ、強っ。めっちゃ強いんやけど。今通常攻撃か、本当に。あ、くそ、この程度で。え、待って、え、絶対勝てないんだけど。その時出た、来たー。お待たせしました、金木さん。金木、パキッつったぞ。おほほほ、私急用を思い出しましたわ。うわ、怪我はない、リョウ君。あるだろ、お前絶対。つうか金木、お前こそ大丈夫なのかよ。ええ、ちょっと邪魔が入って手こずってしまいました。 CCG が鍵つけてくるかもしれない。早くここを出ましょう。お、おう、あれ、この時って黒白、白黒だっけ。来たの、ローに逃げられてしまった。でもあの力、ひょっとしたらあいつが。この時来たの白黒だっけな。おお、いっぱい出てる。金庫、あ、やばそうなんだよね、この辺のルチとか金庫とか。なんか見るのやだな。とりあえず対価の交換、いや情報を何も多分持ってないから、錦見に行こうか。こんなところにローはいないだろうな。しましま、あ、錦さん、どうしてここに。どうしてって、ここ、俺ここの学生だからな。あ、そうなんですね。え、ってなんだよ。つうかお前こんなところで何してんの。いえ、探し物というか。探し物、何を。人、いえ、グールです。はあ、なんかろくな話じゃなさそうだな。どうでもいいけど、確かにうちの大学はマンモス校だけど、俺以外にグールがいる感じはしねえけどな。金木のやつに会った時ですら正直驚いたし。金木さんもここの学生だったんですか。おお、俺の一個下の学生、もう来てねえみたいだけど。そうなんですね。それでどんなやつ。 え、グール探してんだろ。あ、はい、目の下に格子状のメイク、はい、女性のグールで結構派手な。お前な、メイクなんていつでも落とせんだろ。そんな目立つ格好で大学歩き回るやついるわけねえって。そうなんですか。でも人間って結構奇抜な格好の人いるから。まあ否定はしねえけど、とにかくここにはいねえよ。わかりました。おお、怪か。まあいないだろうな、普通に大学には。とりあえずイトリのとこに行ってみよう。あれ、違うんだけど、イトリさんならローについて何か知ってるかもしれない。
あ、移動するのね。こんにちは。こんにちは、イトリさん。おや、リオ君、今日はどうしたのかね。僕はローについて情報を集めていることを伝えた。なるほどね、ローね。目の下にメイクのあるグール、確かに彼女がジェイルかもしれないね。彼女については知っていることがないわけではないけど、しかし、リオ君、対価は用意できるのかね。情報ですよね。ニシキさんから聞いた情報って何これ。僕はニシキさんから聞いた情報を話した。うーん、それだと話してあげられないな。他に話せることは。嘘はダメ、情報はない。なーに、話にならんね。おととい来な。何か情報を持っていないとイトリさんは話してくれなそうだ。やっぱりね、やっぱり情報を集めないとダメなんだな。とりあえずメイン、シナリオがついてるとこ全部やるか。ヘタレ、ローを取り逃がしてしまった。一体どこへ行けば奴に会えるんだろう。ヘタレ、うわ、ヘタレ。なんだ、確かに僕はヘタレかもしれないけど、いきなり見ず知らずの人にそんなことを言われる筋合いはない。一体どんな人が。ヘタレヘタレ、いたたたて、え、鳥。ヘタレー、あれ、はあはあ、悪い、その鳥うちで飼ってて。こんにちは、バンジョーさん。て、おお、リオじゃねえか。へたれへたれ僕てっきり誰かに難癖つけられたのかと思いました。はは、確かにびっくりするよな、この鳴き声。はい、こいつ、この鳴き声のせいでへたれって名前なんだぜ。へえ、すごい名前ですね。まあな、捕まえてくれてありがとうよ。いいえ、へたれで、お前こんなところで何してんだ。いえ、実は。そうか、この間俺のことぶっ飛ばしたローって女がジェイルかもしれねえんだな。バンジョーさん、何か知っていませんか。力になりてえけど、悪い、俺はそいつについては何もわからねえんだ。そうですか。でもそういうレストランに来るようなグールだったら月山の野郎が詳しいんじゃねえか。なるほど、この前のレストラン襲撃作戦もかなり手引きしたみてえだし。月山さんか。ありがとうございます、バンジョーさん。僕ちょっと月山さんを探してみます。おう、俺でもなんか手助けになれたら言ってくれよ。はい、それじゃあ、さようなら。へたれへたれお、RC 生成、うかく。うお、これ強っ。これめっちゃ強い。でもな、スキル変更しないといけないのかな。強いな。ここだな、月山は。ピックアップ。店内を流れる穏やかな空気、尾行をなぜるコーヒーの香り、そして手には読みかけの小説。僕はこの贅沢な時間が好きさ。こんにちは。こんにちは、月山さん。おや、ボーイじゃないか。どうしたんだい。一人で何やらつぶやいていたようだが、僕はローについて何か知らないか尋ねてみた。ああ、彼女か。レディといえばレディ、マダムといえばマダム、そんな女性だろうね。ジャストキッティング、冗談さ。そうだね、彼女はあそこに集まっていたセレブたちとは一線を画す存在さ。美と力に固執するグールで、美しさと強さは比例関係にあると考えているようだよ。危険な局面もそれなりにくぐってきたんじゃないかな。ローがどこに出没するかご存知ないですか。そうだね、彼女については僕も噂を耳にするレベルだから何とも言えないが、おおよそ現れそうな場所であれば想像はつくよ。どれ、僕がピックアップしてあげよう。優しいな。まあこんなところだろうね。ありがとうございます、月山さん。どうや。You're welcome。 主の友は僕の友人でもあるからね。おお、ってことはローの居場所は若干割れたと。どこだろうか。まだ出てきてないのかな。あ、また月山あるな、ここに。探索中。ここに行ってみるか。錦さんはもう行っちゃったかな。校内を歩き回っていると学生掲示板の前にたどり着いた。そこには、アルバイトの募集は行事の宣伝などさまざまな情報であふれている。あれ、ふと貼られたポスターと視線があった。ポスターには黒髪の青年の写真と捜索中の文字。なぜだろう、どこか見覚えある気がする。写真の上に載せられた名前を見て気がついた。金木健。金木さん、
捜索中ということは人間の世界では彼は行方不明になっているということだろう。凶悪なグールを狩るという自らの目的のために彼は人間の社会を捨てたんだ。僕は彼の決意の強さとその強さが生み出してしまう孤独を見たような気がした。ああ、なるほどね。ああ、なんか今のスキルだと多分無核ドロップ、あ、でもどうだろう、5秒間か。敵ブレイクさせられなくなるかもな。まあ攻撃を取るか、ブレイクするかの択だね。さあここに行こう、月山。ボンソラー、やあリオ君。あ、月山さん、その花どうしたんですか。見れば月山さんは胸いっぱいに色とりどりの花束をかけている。これかい、今から金木君たちの家に向かうんだ。あの花飾り気もなく簡素だろ。花ぐらいなくては。花は人の心を豊かにするからね。へえ、どうでもいいけど、あんなたくさんの花を持って歩けば相当目立つんじゃないだろうか。ではね、リオ君。僕の心配をよそに、月山さんは人混みへ消えていった。月山さんはそういうの気にしないんだろうな。あ、だいたい人混みに行ってもね、目立つ人は、結局、なんて言うんだろう。人混みに入れば、そこまで目立たなくなるという。どうしよっかな。もう多分ここは絶対行かない。ここも行きたくない。正直。対価の交換に行こう。おやリオくん、何か情報は用意できたのかね。よーし、じゃあ月山から。僕は月山さんから聞いた情報を話した。おお、いい線いってるじゃん。よし、これなら次はイトリさんの番です。オッケー、ちゃんと情報はもらったしね。ローはグールレストランに参加してたのよね。今は誰かさんのせいで崩壊しちゃったけど、金木さんのことだ。で、娯楽に飢えたグールは別の楽しみを見つけると思うのよね。そういうグールが立ち寄りそうな場所なら知ってる。クラブ。エヌイか。ワインやカクテルを楽しむ普通のクラブなんだ。けど経営しているのはグール。イヌイかな。VIP 会員限定で人間を使った秘密のショーがあるらしいわ。人間を使ったショー。いかにもグールレストランの客が食いつきそうな呼び物でしょ。ちなみにそのローってグール、そこの VIP 会員だって情報よ。クラブイヌイか。行ってみる価値がありそうだ。へえ、RC活性化。お、出てくるな。じゃあ、このパートはここら辺で終わりますかね。というわけで、また次回の実況でお会いしましょう。お疲れ様でした。